Thank you.
come.
Thank you.
Whee!
上にも誰も。うわー！チロ！久しぶりだな、サーフ。ああ、その顔だ。忘れたくても忘れられん顔だ。サーフ！お前は知らんな。お前のことも覚えている。よく自分を喰らった男と一緒にいられるな。お前は犬に一番に食われたの思い出せ。お前には同情を禁じ得ない。何度そんな女のために死ねば気が済む。何だと。あまり私の力を見くびらんことだ。減ったろ。食らいたければ食らうがいい。息のいい餌はたんまりいるぞ。だいぶ仲間。おためごかしもこれまでだ。私がお前たちの本当の業を思い出させてやろう。やめなさい。それだけは許さない。みんなを、仲間を傷つけることだけは私が許さない。許さないだと？お前が言えたきりか。何の因果か知らんが、もうこんなクソったれなところはたくさんだ。お前の大事なあの小僧を八つ裂きにして抜け出してやる。
必ず私の前に膝を折る。私は大佐であるゆえに。バロン、私が食われたってどういう意味なの？私をそんな名で呼ぶな。私は大佐だ、ビッグ大佐だ。お前は知っているんだな、俺以外サーフたちが一体何者かということを。バカ者が。お前もあの女にこんな地獄へ落とされたのを忘れたか。知りたければ教えてやる。私もお前たちも
一度死んだ人間なのだよ。お前たちが恋焦がれるニルヴァーナでな。そんな、バカ。この女こそ世界を滅ぼす悪魔。お前、そうだよ、おかしいと思ってたんだ。今まで猫なんて見たことなかったんだ。教わったことだって。猫だけじゃない、俺たちは子も親も知っている。だがどちらもジャンクヤードには存在しないんだ。みんなニルヴァーナの記憶だっていうの？私たちは一回死んでこのジャンクヤードに来た。こんな体になって喰らい合って、ジナーナやルーパや仲間が大勢死んで、その全てにセラが関わってるっていうの？一体何のためなのよ。わかんねえよ、俺頭悪いし。そうだ、それで俺たちの何が変わるってんだ。この世界がどうだ、一回死んでるだ死んでないだ、んなことより俺たちは、あいつが来てどうなったんだ。仲間だったらやることは一つだろ。なんだその一人じゃ仲間にならねえだろうが。どう？金3つくらいじゃねえの。ま、すぐピーッとくるやかんみたいな頭にしちゃ上出来じゃん。ちゃ、お前が喋らなさすぎっから。なんだ、雨が止んだ。俺たちは勝ち、ニルヴァーナへの門が開いた。セラは必ずあそこにいる。
Thank you.